スノーマン阿部亮平、ソロ生配信中に個人インスタ解説勢とのやりとりが話題、全員揃った、個性出てる。スノーマンの阿部亮平が11月27日、30歳の誕生日を迎え、グループの公式インスタグラムにて生配信を実施。個人でインスタグラムを開設したメンバーとのやりとりが話題となっている。阿部亮平、ソロ生配信中に個人インスタ解説勢とやりとりファンからのコメントを読みながら、一人でトークしていると、個人で解説しているメンバーの渡辺翔太、目黒蓮、宮舘涼太、ラウールが視聴していることが明らかとなり、徐々に個人インスタ解説勢が全員揃った。まずコメントしたのは目黒で、何回もしつこいけど誕生日本まさにおめでとう、と祝福。宮舘は、焼肉美味しかったね。ラウールは、阿部ちゃんおめでとう、今緑色の大福を食べました。抹茶味でした、とコメント。阿部も嬉しそうにメンバーからのコメントを読み、ありがとう、美味しかったね、などと返した。